前回のスピチューブ、金鉱山として栄えたエリアに潜入したわけですが、この地の発展に大きく寄与したというエリアだったんですよね。前回お届けした動画がこんな感じでございました。鉱山にたどり着くまでかなり行くて困難な道を登りました。すると目の前に対向車、車が行けそうな、車はそこまでは行けない、歩いてる。どうやらこの山の関係者のようで、金鉱山の一部を特定いたしました。どうやらこの上にあるようです。銃製造年月54って書いてあります。5月って1954ってことですかね。巣穴になってるんですかね。あー、なるほど。見つけました。そこにあったのはダイナマイトのケース。この火薬を使い掘削していたようです。そしてまた新たなる道を探したので、そこに向かうことにいたしました。前回もね来た金鉱山なんですけど、なんとねいろいろ調べた結果、まだこの上にもね実際あるらしくて、前回このちょっと上登ってからやめたんですけど、さらに上にあったみたいな。
見えるところらへんまで行ったんですけど、さらにその上にあるみたいですね。え、そうですね、かなり落ち葉となんか石が混じって、ないですね、ここは。あの奥だったと思うんですけど、ええ、ちょっと先行ってみますね。あ、でもきついですねこれ。結構。え？そうですね。だいぶ傾斜が。確かにきついな。よいしょ。足もね、かなり足は不安定なんで、落ち葉となんかごっつい岩がねゴロゴロしてて、なかなか思うように進まないです。皆さん、見えました。車が、トラックがありました。ゆっくりでいいんで。
ありました。あんなところに1台のトラックが、結構ね急車なんですけど、ここまで上がってきたのかな。多分その当時は綺麗な道だったと思うんですけど、なんかめちゃめちゃ寒いのにね、なんか蝶がなのかな、いっぱいいますね。昔のトラックがあります。だいぶ劣化が激しいよね。でここの昭和の終わりぐらいで、この金鉱山1953年ぐらいのに製造された圧縮コンプレッサーかな、あったりしてるので、かなりあの長いというか、まあ、戦後からずっと続いていた金鉱山だと思うんですけど、まあ、それぐらいのあれなのかな。で今ナンバープレート見たんですけど見えるんですけど、オカっていうね昔のあの表示しですね、自家用って書いてます。結構急でしたね。これ中が下側も見えてます。ドアも閉まってる。いいですね。こっちにも続いてるみたいですけど、多分ここは多分あれじゃないですか、あの前行ったところにつながっですよね。こっち側にあの火薬の前も以前もあった火薬の箱がまたあるんですけど、何も入ってないです。中入れるみたいです。報道の中がこんな感じですけど、なんかキャンプした後塞がれてますね。
そうですよね。こっちが正規の道だったんですかね、やっぱり。無理ですよね。ここにキャタピラの一部みたいな。見えますかね。ブルドーザーかなんか。でもこれでかいですね。戦車みたいな。戦車みたいな。ごっついキャタピラが。まあ、この戦後とかね、旧日本軍の戦車を改良して工事車両にしたっていうのもあるんですけど、結構でかいですね。今のなんかそういうキャタピラよりかはなんかすごい大きな感じがするんですけど、戦車みたいな感じです。こんな感じでちょっとリアルな坑道の中に入れたっていうのはすごいなって思ったんですけど、だいたい以前も行ったところは水たまりになって中入れないとかそういう感じになってたんですね。ここはね比較的まだ生きているけど、またその中はセメントでね封鎖しているっていう、状態でございました。でまだトラックがね残ってるっていう、またすごいなと思うんですけど、ナンバープレートもね丘って書いて、もう昔のナンバープレートだったということです。まあこの辺はこういう感じだったということで、まあまた他にね見たいっていう方は前回の動画上げてますんで、詳しくはね概要欄の方、見ていただけたらなと思います。はい、というわけで今回ありがとうございました。それではまたお楽しみに。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。